今回ハチャークロスの自作にチャレンジしてみました。セリアのブリキ缶にカットした T シャツを入れて作ります。缶の蓋に小さい穴を開けておきます。焚き火の火力でいぶしていきます。暗いですが焚き火の中に投入します。30秒程度で、煙が、吹き出してきました。5分ほどで煙は収まりましたが、念のため20分程度放置します。20分程度経ちましたので、取り出します。先ほど穴を開けた工具でめくらをして酸素を遮断。冷めるまで砂の上で放置しておきます。
ちゃんと、できているか、確認します。見た感じは、できていますが、T シャツは、薄くて脆いです。次回はもう少し、厚い面の生地で、やってみようと、思うくらいにひっついてる。それでは、着火テストしてみます。強風のため、ターボライターで着火。おお、いい感じに完成しました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。